魚食のコーナー。伝統的な魚文化や新しい魚のイベントについての勉強よ。めでたののえい、それはかよ。えらい。皆さん楽しそうに歌っているね。これは愛南町の西浦地区でずっと昔から歌い継がれてきた船歌というお祝いの時に歌う祝い歌なの。魚がいっぱい取れた時の嬉しさを表現したものなのよ。今でも結婚式や赤ちゃんが生まれた時のお祝いに歌われているの。そしてもっと魚文化を広めようと行われたのが句会ライブ。カツオを季語に俳句をひねろうということなのね。そしてこちらが競り落とす声に釣られるカツオのぼり、ビヤビヤのカツオに晴れし心かな。カツオを食ってカツオを見て心が晴れるっていうですね。雨の中カツオを目指してバス進む。これもう一直線にカツオですよ。俺たちが降りたところにはカツオが待っている。こうして愛